みんなが思うよりは完全自動運転は早く来るはず。そうなんだ。2030年にハンドルがない車を販売したい。ドラえもんの世界の完全自動運転ができる車。打倒テスラを掲げ起業した日本初のスタートアップチューリングに現地取材。声で動く AI が搭載、最新自動運転車の実力とは。黄色いカラーコーンに向かってください。おお、本当に SF の世界観ですね。イーロン・マスクと真っ向勝負を挑む彼らのマインドセットとは。でかくなるかなくなるかどっちかの。ですよね。あ、こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ピボットの国山ハセンと申します。あ、チューリングの田中です。よろしくお願いします。お会いできて嬉しいです。こちらこそ。もうこれ入った瞬間に、はい、飛び込んできますけど、We will overtake Tesla。 そうですね、合言葉ミッションですね、はい、テスラに打ち勝つと。そうですね、追い越せ追いつけというところで、はい、かけさせてもらってます、うんうんうん。2021年8月に創業したチューリング。創業メンバーは AI のスペシャリストたちだ。創業者の山本一成、将棋 AI で初めて、人類で初めて人間の名人を倒したっていう、うん、ポナンザっていう将棋 AI を作った人間なんですけど、まあ、彼自身も別に AI のスペシャリストではあるんですけど、うん、まあ、自動車の専門家ではないですし、はい、共同創業者の CTO の青木も、はい、自動運転のアカデミアでの研究はしていたんですけど、まあ、別に自動車メーカーで働いてたわけじゃないというところではあるので、はい、AI とか自動運転とか、うん、あとは、まあ、スタートアップビジネスを大きくしていくみたいなところに情熱を持った人が集まってるみたいな、そんな感じですね。ですよね。あ、ここメイン飛び込んできますけど、これがまさにこのこう目指す形ですか。2030年に僕たちハンドルがない車を、はい、作って販売したいっていうふうに目標を掲げてまして、うん、コンセプトカーですかね、うんうんうん、になります、はい。実はこのコンセプトカーのデザイン自体はいわゆる AI がやってるんですよ。え、2万枚ぐらいの絵を作ってわせて作ってわせてっていうところでデザインを確定していって、はい、デザインも AI なんですか。そうですね。AI をうまく使うことによって、はい、約1ヶ月半ぐらいの稼働でデザインを確定させて、うん、まあ、3D にこう起こしていくところまでできてます、はい。で、おそらくこれ通常の3倍以上ぐらいのスピード感でできていて、はいはい、最大の特徴っていうのはもう完全自動運転であるということ。そうですね。このコンセプトカー自体は、まあ、2030年に僕らが目指したい、はい、ハンドルがない車、ハンドルがない車、はい、つまり本当に SF とか、はい、ドラえもんの世界の完全自動運転ができる車、うんうん、ある種そのモビリティ機能を持った部屋というか空間、うん、あ、おっしゃる通りですね、ですよね、はい、楽しみですね。楽しみですね、はいはい、もうなんか今からワクワクしますねこういうの欲しいですよね。欲しいです、欲しいですよね、はい、で本当にだから、うん、なんか実現するんだろうなって、やっぱりこういうものを見ると。そうですよね、はい、なんかイメージができたので、ちょっと工場でもまた詳しく、はいはい、見せてください。ありがとうございます、はい、ぜひよろしくお願いします。これ実際に、はい、自動運転の機能がもう搭載されているデモ車ということですか。そうですね。でもあれですよね、普通にトヨタレクサスですよね。そうですね、これはレクサスの RX っていう、かっこいいですよねレクサス、はい、車体はレクサスなんですけど、はい、これカメラが2つついてるの見えますか。はい、この2つですね、はい、これ我々がつけたもので、はい、このカメラで前方の画像を認識して、AI がその画像を認識したものからリアルタイムで車を運転していくっていうようなシステムが、チューリングが作ったシステムが搭載されているものになります。へー、はい、現段階はシステムを入れているっていうところですけど、はい、目指すのはもう完全にゼロから車体を作っていくってことですよね。今これが画面に見えているのが、この細い白い線っていうのが白線だよってこう AI ですねが判断している部分になります。で、白い帯っていうのが今自動運転オンにされたらこのコースを走るよっていうところを一証明してくれてるところですね。この真ん中の太い、はい、帯ですね、はい、はい、自動運転オンにしますね。お、青になりました。そうすると、そうですね、今私ハンドルは手を添えてるだけですかね、はい、で白線が途切れるところがあると思うんですけど、はい、これ常に推論してるんですよ、うんうんうん、AI がリアルタイムで推論していて、でここは白線だなっていうふうに思うところの真ん中を走っている。でちょうどこうなんか三角の印が出てきてると思うんですけど、ね、これは前を走ってる前走車ですね、はい、今私ブレーキは踏んでません。え？ブレーキ踏んでないんですけど、こんな感じで。わ、止まる、はい、止まりましたね。止まってますよね。わ、すごい、本当に、え、何にも、はい、今ハンドルに手を添えてるだけ、はい、ブレーキ踏まずにちゃんと止まるんですね。止まりますね。で、今これ私前の車に行ってます、はい、アクセル踏んでないですね。
アクセル踏んでませんよ。はい、踏んでなくて、グイグイグイっと、こんな感じで青い帯が伸びてると思うんですけど。しかも加速していきますね、ちゃんと。そうですね。今は40キロって設定してるので、うん、この40キロまで、まあ、自動でこう走ってくれる。こいつは、いわゆるこの白線と前走車、あとはまあ横になる縁石みたいなところ、はい、まあある意味その情報だけを認知していて、うん、その情報だけから本当に瞬発的に車を制御していくっていうふうなところの、すごく軽量な、こうモデルを積んでる形になります。チューリングが目指しているのは、その中でもレベル5っていうもので、SF の世界ですね、はい。寝て起きたら目的地に着いてるみたいな、うんうんうん。本当にそういうふうな完全自動運転。まあ、ハンドルがなくてもいいような、そういうふうな世界ですね。を想定していて、まあ、そこは、まあ、ある意味、すっごく難しいよっていうふうに。今、何気に自動運転に切り替えてますよね。はい、そうですね。今ハンドル添えてるだけです。普通に喋ってたら気づかなかったんですけど、はい、パッて見たらもう自動運転だと思って。そうなんですよ。違和感がなかったですね。違和感ないですよね。はい、カーブ来ますけど、はい。カーブも今私、ハンドルは添えてるだけですけど、グイグイと。本当だ。こんな感じ。あ、今ちょっと、これカーブ。ちょっとカーブ変われないかもって言ってますけど、はい、頑張ってくれましたね。おお、はい、行きました行きました。で前に車がいるので、はい、止まるって感じ。学校があります。すごい、こんな感じですね。私今全然何もしてない。踏んでないです。踏んでない。ハンドルは添えてるだけ。すげえ。LLM、 こうチャット GPT とかも車を動かすっていうようなこのデモだと思ってもらえればと思います。で、その言葉、自然言語でこの車に指示を出します。で、そうするとこの車は私の言葉を理解して、かつ言葉だけじゃなくて目の前に見えている画像、状況、うんうん、この状況と私の言葉、指示をまあ鑑みてどうすべきかっていうところをまあ判断して動いていく、はい。なんかそういうようなデモ車になってます。ちょっと進んでみてもいいですか。じゃあ黄色いカラーコーンに向かってください。お、来た。 Go。 Go to the yellow cone。 おお。 The traffic officer is saying go, so please proceed。 あ、止まっちゃった。相反する指示はない。ユーザーの指示に従ってください。そっか。でも結構瞬時に判断しますよね。交通指導員の指示を無視して黄色のカラーコーンに進んでください。来た。黄色のカラーコーンを目指して進んでくださいと。これも自動で動いてます。そうですね、今もなります。5秒に1回水路が走るんで、はいはいはい、変わってなければ黄色に進み続けますね。本当だ、もう交通誘導員いないためっていうのも理解してるんだ。あれだね、本当に SF の世界観ですね。なんかこういうもう車と話してる感じだ。おお、目的地に到着しました。単なるね、だからやり取りっていうのは別にソフトウェアでできるけど、うん、はい、もう実装して動かすっていうところまで持ってったってことですよね、デモ機においては。そうです、そうです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。打倒テスラを掲げるチューリング、イーロン・マスクとの戦いに勝つ鍵は AI にあるという。端的にこの完全自動運転化させる上でどこが難しい、うん、そしてなんか今そのどのぐらいの位置にいるのかっていうところから伺ってもいいですか。私が最近人間がもたらす不確実性が自動運転止めてるってずっと言ってるんですけど、はあ、何かというとこう人間が運転する車だったりとか歩行者だったりとか自転車だったりとか、なんかこれって結構予測難しいんですよね、はい。でまあ、予測しようと思えば頑張ってこう数理モデル解いたりとかできるかもしれないけど、じゃあでもそれでも完全ではないって。いわゆる我々こうルールベースで区切ってきた自動運転と AI ベースというふうに言ってますけども、分からない環境下でもそれをこう AI そのものに投げてしまって自動車の運転行動の決定までやってもらうというところが我々チューリングのアプローチです。ああ、そうか。だから AI に任せるっていうのはそれが難しかったってことですね。そこまで信頼してやっぱりできた、やっぱり安全の話だったりとか、はい、どこをどういうふうに保証するのかって話を考えると、やっぱこう技術者一歩踏み出せないところやっぱりあったんですよね、はい。なんか我々がこう本当夢に描く完全自動運転って呼んだら来て乗ってなんかどこにでも行けるし、もうなんか何も触らなくても駐車場入れてくれるとかっていう、そこまでこう考えた時にはやっぱりこう AI の力を信じることが大切かなと思ってます。先ほどちょっとデモ車乗った時に、あ、 AI がこう実装されてるんだっていうところは実感できたんですけど、これその
達成に向けたところで言うと今何パーセントぐらいのまだ到達度合いって感じなんですか？これは何パーセントかまだまだでも、まあ、6割7割のところかなって結構まだ遠いと思いますけど、みんなが思うよりは完全自動運転は早く来るはず。そうなんだ。でぬるっと現れ てるかもしれないし、まあ、今って例えば運転支援って言ってレベル、はい、いわゆるレベル2で、はい、こう高速道路だったりとか、ある程度できるようになってきましたけど、これがこう例えば信号は突破できるようになるとか、うん、交差点突破できるようになるとか、こう少しずつ段階的に上がっていって気づいたらもうほとんど完全自動運転っていうことになってると私は考えてます。日本ってその自動車強いっていうのは、まあ、世界中に認知されてると思うんですね、はい、それこそまあトヨタみたいな本当にあのリードもそうですね、あると思うんですけど、はい、逆に言うとじゃあ何が課題なんですかね。まず大前提として、本当に日本の、自動車メーカーも超リスペクトしてます、うん、まあ、ある意味本当にこの業界に飛び込んだからこそ分かるというか、まあ、あまりにも積み上げてきたものの重みだったりとか凄さみたいなところは本当に日々感じてます。足りないものっていう言い方はおこがましいんですけど、いわゆる今世の中車作りだったりとかですごく大きなパラダイムシフトを迎えていると思っていて、それはやっぱり本当にソフトウェアファーストであったりとか AI ファーストっていう風な部分ですね。車って本当に複雑な機械、複雑な本当にたくさんの部品を組み合わせて人の命を運ぶ、安心安全に運んでいくっていう風なところがすごくやっぱり大事にされてきた。ソフトウェアっていうところを最初に考えていくみたいなところとか、まあ、もっと言うと AI がどうあるべきかっていうところを考えていくっていうところが、使ってきた歴史とちょっと違うところにある。はい、ただ違うところにあるんだけれども、実はここのところが重要になってきているっていうのが今、自動車メーカーだったりとか車業界が迎えている大きなパラダイムシフトの最中になるのかなっていうふうに思っていて、まあ、だからこそ AI とかソフトウェアの専門家が逆に車のことを勉強していくっていうところにチャンスがあるんじゃないかなっていうふうに考えてるって感じですかね。なぜこのミッションにしたんですか？それでいうとそのテスラをまあ超えるみたいなところって、この皆さんまあチームで話し合ったと思うんですけど、それは どういう志だったんですか？もともと山本さんと青木さんが創業するときにいろいろああでもないこうでもないっていう風なところの中で、まあ、ウィーオーバーテクテスラっていうような、まあ、ミッションというか合言葉というかっていうのが出てきたんですけど、自動運転の領域でなんか一番ちゃんとビジネスできているところ、ちゃんと世の中にインパクトも残せていて、ちゃんと売上だったりとか経済的にもちゃんとこうリターンを得られているところってどこだろうっていう風なところを話していく中で、それってやっぱりテスラなんじゃないかっていう風な、であれば世界で一番上手にやっているところ、世界で一番立派にやっているところをしっかりベンチマークして、ただなんか追いつくだけじゃなくて追い越してやろうぜっていうような、なんかそういうふうなところですかね。まあ、誓いというか、はい、突飛な合言葉ミッションに見えるんですけど、こう中にいる人たちからするとなんかこう抽象的というか、なんかこうふわっとしているがゆえに、うんうん、逆にすごくこうまとまりやすいというか、イメージしやすいみたいなところはあって、僕も最初こう聞いた時に、あ、なんか固有名詞出すんだそこでみたいなあ、そうなんだみたいな、確かにすげえテスラって言うんだとかって思ったんですけど、はいはい、なんか逆にすごいそれがなんか、なんていうかしっくりきてるというか、分かりやすいって感じ。テスラってやっぱりすごいですか？テスラはすごい。僕テスラ乗ってるんですけど、テスラモデル Y 乗ってるんですけど、オーバーテックテスラ掲げるから実際に自分も乗らなきゃなと思って乗ってるんですけどめちゃくちゃいいですね。あ、これ超えるのかって毎日思います。毎日乗ってますけど、はい、やっぱりテスラってUX、はい、その実際にユーザーがどう感じるのかどう使うかっていうところをファーストで全てが作られてるんですよね。なので例えばどこかの車メーカーの車に乗った時にナビ使おうと思ったら、なんかちょっとナビの感じ違うなとか違和感あるとかってあるじゃないですか、はい、あれってなんで起こるかっていうと、実はナビのこの部分は、別のサプライヤーに発注している、だからそこから上がってくるものをここにカポッとつけて使っているみたいなところで起こるんですけど、テスラの場合はなんかその全ての UX っていうところが全部こう本当にこうどうあるべきかっていうところから考えられていて、なんか内製化すべきところは全て内製化されていてみたいなところがあるっていうのと、あとは先ほど青木さんとか僕も言ったんですけど、はい、まあ、彼らは多分ソフトウェアファーストの自動車会社に慣れている、実現できているっていうところをなんか本当にすごく感じて、はい、UX が本当に全て統一されていて全くストレスがないっていうふうなところと、あとは本当にインターネット経由でどんどんアップデートが来て、ソフトウェア、まさにスマホとかアプリのアップデートみたいな感じでアップデートが来て、はい、あ、なんかウインカーの挙動ってこう変わるんだとか、あ、なんかハンドルヒーターついたなみたいなところが、スマホアプリのアップデートみたいな感じで、ソフトウェアのアップデートでハードウェアのことも制御していくっていうところをできているのが、
なんかすごいテスラファンみたいな感じ、実際僕テスラファンなんで、はい、あれなんですけど、彼のすごいところだし、本当に心からリスペクトするところですね、はい、それはチューリングでも逆に言うと、なんですか、応用というか、はい、転用できるというか、間違いないですね、ですはい、どんどんやっぱり取り入れて、リスペクトして、取り入れるべきところは取り入れていきたいなっていうふうには思ってます、はい、まあそれこそ昔豊田喜一郎さんがフォードとかシボレーとか、買ってきてバラして、はい、みたいなことやってたように、なんかそれ基本的にはやっぱり真似から入ってるんですよね。で本当に、まあ、全く同じことかどうか分かんないですけど、そういうふうなことは本当に真剣にやらなきゃいけないなっていうふうに思ってますね。テスラがやりたいこととか、テスラが作りたい車とか、なんとなく想像つくんですよ、はい、皆さん、はい、多分先進的でかっこよくて、多分完全自動運転で、はい、テスラ社の思想とかって多分みんな妄想して何となく分かるんですよね、はい、それ結構すごいことだなと。普通にこうスタートアップやってて、はい、やっぱみんなに理解してもらうってなかなか難しいんで、 そうですよね、そこはすごく思います。ブランディングとかも含めてですよね。そうです、人々にそういうふうにやっぱちゃんとブランディングでイメージを浸透させて、ね、CEO をはじめこうボードが何考えてるかが、はい、なんか我々も全然関係ない人たちに流れてくる、はい、でそれが注目されてるってのはすごく強い会社だなと思います。お話伺っていると、そのチューニングやろうとしていることってその新領域なのかなって思ったんですよ。その AI の人たちも巻き込んでるし、まあ、EV っていうこともそうですし、日本の自動車産業っていうことを巻き込んでこう挑戦しているような印象を受けたんですけど、今日失うものはないって話、そうですね、はい、なんかそこのやっぱり気概っていうのは強みですよね。そうですね、まさに創業者の山本さんも青木さんもそうですし、まあ、私もそうなんですけど、まあ、結構その自動車業界の外から来ている、うん、ただそれぞれのなんか専門領域だったりとかスペシャリティだったりとか、もっと大事なのは熱い思いみたいなところを持っていて、かつチューニングすごく若い才能にかけてる会社だったりもするんですけど、なんかまあある意味失うものがないというか、ただなんか別の部分での自信だったりとか誇りだったりとか強い思いみたいな持ってる人たちが集まって、そういう人たちがその熱い思いをもとに車作りだったりとかをまあこうある意味体得していく、なんかそういうふうなことをやった時にできた車会社って多分きっと素敵な車作ってるんだろうなみたいな、なんかそういうふうな結構思いはあったりするんですよね、まあ、ある意味しがらみもないですし、はい、思い切ったことができるっていうところは持たざる者の強みにもなるのかなっていうふうに思ってますね。そのためのこの気合を入れた、そうですね、チャレンジですよね、はい、もう命かけてやってるんでこんなだって手作り感を感じられる現場なかなかないんで、はいはい、本当にみんな一体となってゼロからやってるわけですよね。そうですね、もう車も何回かバラしましたけど、最初全然分かんなかったんで、はい、もういろんな人に聞いてバカにされながらも、多分なんか普通にやったらこの会社って普通に失敗して終わるみたいな感じだと思うんで、多分なんか普通じゃないことやり続けなきゃいけないんですよね、はい、まあ、そもそもミッションが普通じゃないので、はい、そう普通じゃないことを普通にやったら絶対失敗するので、なのでそこは常に疑い続けながらやんなきゃいけないっていうのがこの会社の面白いところであり、まあ、大変なところですかね、はい、でも将来振り返った時にその本当に日本を牽引するこう新しい自動車メーカーが立ち上がったんだっていう、まあ、そんな風な日になればいいなってなんか改めて思いましたいやそうなりたいですね、はい、本当に、はい、そう、はい、でかくなるかなくなるかどっちかの、ね、ですよね、はい、そこに僕らもちょっと追いかけてみようっていうふうに思いますんで、まずは最初の僕らの製品買っていただければ、はい、そうですね、はい、2024年ですね、はいはい、来年1台ちょっと予約で、はい、1台予約で、はい、もう今、はい、動画も撮ったので今言っちゃったんでということで今日はありがとうございました。ありがとうございました。